みなさん、こんにちは。こんにちは。もう10月も半ばと言っていいでしょうか。もう折り返しちゃいましたね。早いですね。はい、もう11月に向かってます。はい。はい、でもこう、ちょっと今年は寒いのが早いでしょうか。うん、どうなの？今日は金曜日なんですけどね。はい。今季一番の寒気が入ってきて、はい、寒いよっていうからさっき冬の格好して出かけたらカンカン照りになってきて暑かった暑くなった脱ぐに脱げないっていう、そう脱ぐに脱げない状態、朝だけなんですね。そうですね、明日の朝は今日よりも寒い、うん、でも朝だけですよね。どうですかね。でも例年よりちょっと寒いですね今年 ね、うん、まあ、天気予報はあくまでも予報ですから、うん、予報ですからねで、10月に入ってね、はい、一番最初の週末でしたっけ。そうです。はい、土曜日にねちょっと近場の海に行ってきました、はい、秋の海良かったですね、うん、楽しかった、まあ、今回こういうねだってなかなかちょっと外出もね自分たちでもこうなんか自粛してたんですけれども、はい、久しぶりにこう水平線を見たらね心が解き放たれて、はい、もう少年と少女に戻って、はい、ちょっと大変でしたね。はい、思わず靴脱いで靴下脱いで海に入ってしまいました。入っちゃいました。でもね思ったより冷たくなく、そうですか。楽しかったです。でその時は良かったんです。ふと現実に帰ったらサンダルがあるわけじゃないので。はい、こう砂にまみれたね、はいはい、足をもう痛かったですね。痛かったですね。でまあね、お昼ため食べている間に乾かして靴下履くことできたんですけども、まず飛び込まなかっただけ良かったですね。そうですね、まあ、そこまでは若くない。いやいやいや、そこまではちゃんと知恵はあります。はい、はい、若さはありましたが、はい、入って若さはあります、はい、飛び込む、もともと、はい、でも飛び込んだらどうなるかっていう知恵もありました。まあ、経験値でね、はい、まあ、1回経験したからでも楽しかったですね。本当ね、たまに思い切ってね、うん、あんまり今電車乗るのもこうためられますけどね、空いてる時を選んでね、はい、思い切り出かけてみるとね、なんか本当にいいですね。ね、はい、もう心リセットしましたね。はい、はい、まあ、そんな感じで10月スタートしましたね。はい、はい、ということで、はい、でいよいよねもう急にこう寒くなってきて、はい、こうそろそろね冷たいものから温かいものを飲んで、まあ、ほっとしたい、そうですね、時期かなということで、今回はね珍しいわらび屋のね、はい、マグカップをご用意させてきました。はい、はい、本当珍しいんですよ。珍しいものばっかりです、はいはい、じゃあ早速、そうですね、ね、ご紹介させていただきたいと思います、はい、こちらからよろしいですか。はい、これ何かのねイヤーマグみたいで、うん、販売するまでに調べておきますけれども、絵がみんな違うんですよね。でこちらにこう1994年とか96年とかね、99年、こちら98年ですね、はい、こちらにね絵が描いてあるんですね、はい、でさらにこれスタッキングできる、こうずれないタイプですね。4つはちょっと無理ですね2つぐらいが常識的だるまさんしたこう、ね、はい、スタッキングできるっていうのはありがたいですね。ありがたいですね、本当、はい、なんかこう足があるんでね素敵ですね、また、はい、素敵ですね、うん、ね、またティーマとは違うシルエットで素敵ですね、はい、こういうものとこれも同じですね、今のと同じタイプ、はい、これもなんか企業コラボともなんか、ね、MTV3 って書いてあります、はい、ケスティって書いてありますね、こういうもの。でここまではシルエットも同じで、これからご紹介するのはシルエット、これティーマのティーマなんですけど、ティーマと持ち手もシルエット同じですね。そうですね、うん、はい、大きさもそのためにこれ持ってきたんです。そうそうそう、
だからティーマネー結構皆さんお持ちだと思うんですけど、また違うタイプのね、こうものをこう運用させていただいて、いいですね、どれも素敵ですね、どれも素敵で、おそらく多分同じところから出てきたんで、コレクターさんが一気に出したんではないかなっていうことで、はい、おそらく未使用か未使用に近い状態かと思いますね、はい、思います。これはリンゴですね。これは大人気ですね。そのうさぎさんもなかなかね、これ希少で手に入らないんですけれども、2009年ですね、今回入りました。はい、女流作家さんのね、はい、まあ、人気なんですよね。人気なんです。なかなかね見つかんないんです、うさぎさん、はい、こういうことでいいですね。これにお菓子があっていい、まあ、カップ&ソーサーって言って出すのちょっとねこうめんどくさいな、こう本当マグはね、はい、お気軽にレイリーで使えますんで、うん、使えますね、うん、はい、飾っといてもいいですよね。いいですね、いくつもね、と、ということで今回このマグは初めてですね、またね、はい、ね、はい、こんなものをご用意させていただきました。はい、はい、でこの後ははい、マリメッコと北欧の布をご紹介いたします。はい、はい、こちらもお楽しみに、はい、よろしくお願いいたします。はい。